ソレントは、イタリア共和国カンパニア州ナポリ県にある、人口約1万6千人の基礎自治体。ナポリから、ナポリ湾を挟んで南南東へ、約30キロメートル、ソレント半島の北海岸に位置する都市である。対岸に、ベスビオ山を望む、風光明美なリゾート地として著名であり、ナポリ民謡、帰れソレントへでもその名が知られる。また、カプリ島やマルフィ海岸といった、 観光地、ナポリやサレルノといった大都市へのフェリーが発着する。ソリテンととも、ナポリ語では、スリントとなる。ナポリ県外略図ソ連と半島の北側、ナポリ湾に面した都市で、市街地は海沿いに切り立った崖上に広がる。州都、県とナポリからは、ナポリ湾を挟み、南南東へ、約 27km の距離にある。また、カプリから東北東へ、 1> 約1 5トルアマルフィから西へ約1 9トルサレルノから西へ約3 4トルの距離にある。自治体としてのソレントの領域は半島南側にも広がっており、サレルノ湾にも面している。東にサンタニエルロ、西にマッサルブレンセと境界を接する。ソレントには以下の分離集落がある。ナポリ民用、帰れソレントへで知られる。 この曲は1902年にエルネスト・デクルティスによって作曲されたものでジャンバッティスタ・デクルティスが作詞を行った。また、特産のレモンで作られたリキュールであるリモンチェットや寄木財クもソレントの特産品である。ソレント駅ナポリからのチルクム・ベスビアーナ、鉄道ソレント線の終着駅となっている。アマルフィ海岸を貫く国道163号アマルフィターナ海道へは、 SS145 を経て、東のピアーノディソレントで合流する。ソレント港からは、ナポリ、カプリ島、アマルフィ、ポジターノ、サレルノなどへの多数のフェリーが運行されている。ありがとうございます。